山口蛍、そして宮澤宏樹両キャプテンを先頭に、いいのが縦に入れる、右サイドに流れている大迫から低いボールが入った、裏に抜けてきた、山口蛍の前、最後田中俊太が足を出しました。ゆるきが行きます。山口も少しポジションを空けて小柏へヘディング落とした、コールキー、わずかに左、そしてオフサイドフラッグが上がっていました。上げることができたらよかったんですけれども、まあ、その背後を取った小柏選手からいいの、大崎がここで受けて縦に入れる、いいね、大迫、裏から酒井豪徳が上がってくる、低いボール、ゆるき、いや素晴らしいですね、キーパー、はい、菅野のナイスキーパーでした。ポジショニングを見てでしたね、はい、さてここは大迫が収めてゆるきへ、前へスペース空いている、ゆるきが狙った、わずかに上、大崎が縦に入れる、ゆるきの前、ゆるきがまたシュート、決まった、前半の28分、神戸先制、ゆるき今シーズン3点目、左足一閃、まあ、素晴らしいシュートでしたね今ね、アンラッキーな部分はありますけれども、はい、まあ、それにしても抑えの効いた本当に素晴らしいシュートでしたね、ゆるき選手ね、地を這うようなシュートでした。対山口、ルーカスが自ら持っていってコロキへ入る、コロキはどうする、一度後ろに下げて左足、深井和樹、突きをつくのか柔らかいボールか、本当にどちらかですね、壁に当たりました。そしてゆるき、追い越していった酒井豪徳、そこをおとりにゆるきは中、遠目からシュートを打っていきました、とディフェンスに当たって入った、ゆるき今日2点目、今度は右足、前半終了間際、神戸にとって大きな1点が入りました。ボールに当たらなくて強いボールが蹴れなかったんですけども、まあ、守備に入っていた岡村選手に当たってしまってコースが当たって入ってしまいましたね、まあまあはい、まあ、なのでやはり自分の感覚でね、大迫が前を向く、裏に抜けてくる、今のシュート、ナイスキーパー、近距離から菅野が止めました。運動量も非常に豊富ですから、スイッチ役、中継役にもなれます。いいですね、いい展開ですね、はい、高峰からルーカス・フェルナンデス、遠目からシュート打った、わずかに左、抑えの効いたいいシュートでした。札幌、神戸ともに選手交代すでに3回使いました。いや、いいボールだ、森から入れてヘディング、わずかに左、岡村だね、まあ、相手との駆け引きあったと思いますけど、本来ならもう少しねジャンプのタイミングを遅らせたら、小前から斜めに抜けてきました、さあスパチョーク、ペナルティーエリアの中、シュート、ゴールキーパー前川、逆サイドへの展開というようなフォームでギリギリでインフロントに変えたんですよね、スルーパスになりましたね、はい、それがね、さあ吉田監督も大きな声を送って時計を指さす、そしてここで長い笛、試合終了、残留争いの直接のライバル同士の対決、18位の神戸。ฝากติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube J League International ด้วยนะครับ Like Subscribe Get Push Notifications Like Subscribe Push Notification